はい、皆さんこんにちは、ペネロペです。お元気ですか？はい、今日はですね、私がフランス語を勉強している時によく見ていたフランス映画を紹介していきたいと思います。映画って喋ってるニュアンスとか、その表情とか、そのテンポとか、全部こう映像と音声で伝わってくるから、日常会話とかこうナチュラルなフランス語を勉強する時にすごい役に立つし、フランス語がより身近に感じられるようになると思いますので、すごくおすすめです。まずフランス映画って言った時に一番初めに思いつく映画がコーラスっていう映画です。高校生の時に初めてフランス語の授業の時にみんなで見たんですけど、まず美しい映画ですごく衝撃を受けたんですね。まあ、どういう話かっていうと、問題を抱えている子供がこう収容されている学校が舞台で、本当に荒れに荒れてて、まあ、先生たちもどうしようもないっていう状態なんですけど、そこにある時音楽の先生が赴任してくる。はじめすごく問題児たちにバカにされたり、ひどい目に遭わされるんですけど、でもその音楽の先生がみんなに合唱を教えるんですね。でだんだん子供たちが心を開いていく、微妙で繊細なやり取りが本当に綺麗で、あとその音楽合唱もすごく綺麗で本当に感動すると思います。その音楽を聴くとフランス語にこう熱中し始めた頃のこう情熱が湧き上がってくるというか心に残る音楽なので、まあおすすめです。はい、次がね、アメリかな。アメリで、アメリすごいあまりにも有名だから多分知ってると思うんだけども、でもなんかその評価は割と私の周りもまちまちで、ストーリーがよくわからないからふわふわしてて途中で眠くなっちゃうっていう人もいるんですけど、でも私の場合はふわふわしてるからこそなんか不思議で、でも絵は綺麗で音楽も綺麗で、なんかこう夢の中を歩いてるような感じの幻想的な創造的な感じが面白いので、ぶっちゃけあんまり意味わかんないとこもあるんですけど、でもこれどういう意味なんだろうとか思って何回も見ちゃってましたね。次がね、あれだ、最強の二人。これはねすごいいい映画ですよ。最強の二人っていうのはフランス語でフランスっていう、そのやつだ、フランス語でアントゥシャブルっていう映画なんですけど、これ実話を元にしているすごい感動ストーリーで、どういう話かっていうと、お金持ちだけど障害があって首から下全身麻痺のおじいさんがいるんですけど、で彼が介護士を探していて、世話をしてくれる人を探していて、ひょんなことからその役に抜擢されたのがもう一人の主人公の黒人の男の人なんですけど、彼がすっごいなんか面白くて、乱雑なんだけど心は優しくて、お金とか地位とか世間体とかなんかそういうのではなく、本当に素のままで人と付き合うタイプの人で、そういう気さくさを持っている人なのね。でその老人はそういう今まで関わったことがないような人との間で、初めはちょっといぶかしい目で、まあ、見てるけれども、だんだんその良さに気づいていって、でどうなるかみたいな感動のストーリーだし、話も面白いしテンポもいいし、あと結構現代のフランスを舞台にしてるから、生きたフランス語というか、フランスの社会の実情とかも、まあ、垣間見えるし、すごく面白かったです。ちなみにこれ私フランスに行く前にすごい何回も見て、まあ、その映画が好きだったし、今言ったみたいにフランスの様子とかがよくわかるから何回も見て、あこういう感じなんだなとか思って、あと結構話すスピードが速いかったりとかもするから、それでスピードになりようって思って勉強のために見たりとかもしてました。次はね、パリジュテムっていう映画。パリって20区あるじゃないですか。でそのうちの18区舞台に18個物語があるんですよ。ちょっとこうラブストーリーというか、まあ、恋愛のショートムービー、5分ぐらいのショートムービーがあって、でそれで構成されてるんですね。私パリには住んでないんでちょっとよくわかんないとこもあるんですけど、区によって結構性格が違うというか、治安が、まあ、いいお金持ちが住んでるところだったりとか、ちょっとこう怪しい雰囲気があったりとか、学生街だったりとか、
レストランがいっぱいあるとこだったりとか、エッフェル塔があったりとか、なんかそういういろんな区ごとにそれを舞台に恋愛ストーリーが展開されていく。で、まあ、面白いです。これ見た時には留学行く前だったんですけど、あ、すごいパリ行きたいなって、いろいろ歩いてみたいなって思ってたんですけど、でも実際ちょっと行けなくて、またちょっとリベンジしたいんですけど、さっきも言ったように5分ぐらいのショートムービーなんで、パッパパッパこう切り替えが多くて飽きないし、パリの様子がよくわかると思います。シェルブールの雨傘、レパラプリードシェルブール、これはね多分1回しか見たことないんだけど、でも面白かった記憶があります。結構有名なんだよね多分。そう、ミュージカルなんですけど、名作って言われるやつだと思うので、そう、もう一回時間がある時に見てみたいなって思ってました。あれ、愛してる愛してない、これもね、私1回しか見てないんだけど、ちょっとなんか、ヘビーな内容だった気がする。これはなんかあんまりおすすめするって感じではないかな、まあ、1回しか見てないし、ちょっとお話忘れちゃったけど、これ見たのがさっき紹介したアメリの主人公の子がヒロインをやってるので、それでちょっと気になって見てみたんですけど、まあ、これもフランス映画ですね。で、あとなんだろうな、あ、バッティニョールおじさんとか、これも1回ぐらいしか見たことないんだけど、ちょっと暗い内容なんだけど、いい名作なんだと思います。ちょっと古いかな。バティニョールおじさん、戦時中のドイツが占領している時のフランスで、まあ、子供たちとおじさんの話ちょっとお話忘れちゃったけど、これもまたもう一回見てみたいなって思ってます。まあ、そんな感じですね。ちょっと今パッと思い浮かぶのがそれぐらいなので、初めに紹介した何個かの映画は本当におすすめなので、ぜひぜひ見てください。じゃあ今日のビデオはこんな感じで、以上です。はい、見てくださってありがとうございます。じゃあまた次のビデオでお会いしましょう。バイバイ。